このぶどう、冷蔵庫なしで最大6ヶ月持ちます。アフガニスタン、伝統的な保存方法、カンギナです。土と藁を混ぜて、器のように形を作り、日干しして固めます。その中に傷んでいないぶどうを入れて、再び泥で完全に密封します。空気と湿気を遮断するため、冷蔵庫がなくても最大6ヶ月保存できます。冬になると、この土の塊を割って開け、中のぶどうを取り出します。カンギナは食べ物ではなく、冷蔵庫のなかった時代に生まれた伝統的な果物保存技術です。